富裕層スノーワールドエンド。そういえば今回のストーリーって先輩から会長に告白するシーンから始まるんですよね。そうよ、ハルウソの時は姫野さんから桜井君への告白シーンから始まったのだけれど、今回はその逆ね。一体どういう経緯で先輩は会長に告白することになったのでしょうか。確か先輩は会長のことを苦手にしていたような気がするんですけど。桜井君もようやく私の魅力に気づいたとは考えられない。そう言われると確かに先輩、どちらかというと年下よりも年上の方が好みな気がしますし、だからあの時は私に何もしてこなかったんですね。泉さん、この状況で勝手に落ち込まれたら私が困るのだけれど。あ、すみません、何か思い出してしまって。ともかく、どうして私に告白することになったのか、それは物語内で明かされると思うわ。あと、ユーザーさんから富裕層から始めても大丈夫なんですかという質問が来ていますけど。もちろん富裕層から始めても問題ないわ。ただ嘘シリーズの集大成ともいえる作品になっていることから、最後にプレイした方が楽しめるのは間違いないわね。公式的には推奨順番ってあるんですか？気に入ったヒロインがメインヒロインを務める作品だけをプレイしても、物語としては単体で完結することから、それも選択肢の一つね。一応春嘘、夏嘘、秋嘘、冬嘘の順番でプレイすると人間関係の推移がスムーズに理解できることから、望ましいところではあるのだけれど。それではあと3日の辛抱ね。富裕層スノーワールドエンド発売3日前でした。